情報のシュート、うわ情報決めた、ベテラン情報。22対14、8ポイント差。横浜ゾーンだ、情報3、これが情報選手の特徴ですね。困った時にはね、決めてくれる人ですよね、情報まさし。松脇、マブンガ、外から来た、情報、情報、これで逆転、57対55、これぞ女王タイム。たまらず横浜のタイムミリングは、ヘッドコーチはタイムアウトを要求しました。今のリプレイ、ここも自ら打って沈めてきました。そして情報の3、情報も1本目から決めていきます。よく決め、3分の0です。残り時間は38秒3、情報使ってくる、きた、情報3、これはもう最高のタイムアウトの使い方でしたね。そして5点差、そして斉藤、ライオンズ時計が動く、30秒になる、うわ頼む、奪った、ソロモンから岡田優太、名古屋のヘッドコーチがタイムアウト、一気に5点詰めました。いやーこれ今31番おかわりできますかね、これ情報まさし、いや状態も来ましたね、2秒で仕事してきましたね、情報まさしが4シーズンぶり2投目復帰、ベテラン情報まさし、ベテランのベテランたるところを見せました。名古屋としてはこれ、うわこのシーンですね、ほとんどレシーブしてすぐちょっとグリップも、うわー、スイッシュ、マブンガですね、138キロという、まあ、その激しさなんでしょう。情報を決めた、はい、これが入ってくるとちょっとまた変わりますよね、少しディフェンス詰めてくると思うんでね、そこでうまくフェイクでかわすとかっていうプレーも出てくる。今度は熊谷落ちています、マブンガ拾う、これ連続で取れるといいですよね、はい、さらに決めると一桁点差、もう一度来るか、上タイム、おー素晴らしい、時計のご確認を、スクリーンの使い方うまかったですね、使うと見せかけてでしたよね、あそうですね、今ね、はい、まあ、そのパスを出したマブンガ選手をうまくこうね、横をすり抜けるような形でオープンになりましたね、はい、これですよね、はい、今そうですね、横切った情報、スリーポイント2つ、でマブンガ選手がまあ自らこう、壁になりに、のような形になっていたというようなね、はい、これ川崎ディフェンスはゾーンですかね、おその中で情報が決めました、昨日日本のマブンガ情報へスリーポイント決めた、すごい状態、もう2本目、今日もわずかな出場時間で、ああ裏来ましたね、情報、今スミスがよく見ていました、リズム崩してますね、情報、ああ来た、これでまたリズムを戻してこられます、今日初めてですね、スリーは橋本、今日橋本まだ0点で得点を見たいというファンがいるんですが、情報2本目、あとは橋本の得点が見たいというファンはたくさんいるはずですが、遠目から情報3本目、前に2人、はい、後ろに3人の形、2-3 のゾーンです、情報の3ポイント決まりました、いいですね、情報選手、これぞベテランの技、ノーマルでタフでシュート打ってないので、情報の2ポイントのジャンプ、いきなり出てからシュート、さすがベテランですね、これはね、前に2人、後ろに3人を配置する2-3と呼ばれるゾーンディフェンスです、情報だ、うわファーストシュートでいやまさにね、これがベテランスミス、情報決めてきました、これが強さですよね、はい、38歳情報、一気に離しますね、はい
これで島根がタイムアウトを取ってもう3つ使ってしまいました。はい、ついさっきまで6点差だったんですけどね、はい、もう12点差、また12点差になりました、はい、まあ、外から外からって決めてきてますもんね、はい、それが富山の強さですよね、はい、あ、2人で行きます。島根情報のスリーポイント、さすがですね、はい、必ず仕事をしますよね、ここは両チーム激しくいきます。情報、情報の3決まった、こうしたところ決めてきます。情報、そうですね、もうフリーにしたらもう何本でも、外から情報、情報の3が決まる。情報選手はシュート本数は少ないんですけどもね、非常に確率のここのフェンスのところで逆サイドを見たいんですよね、はい、で先ほども言ったんですけど中がやっぱ多いですよね、見てるのが、そこで外を見たいですね。いやこれで情報今日3初の成功の、ね、解説のデビュー戦がこの平塚だったという田中バスケの選手です、はい、さあいい形になって情報決まりました。いや止まらないですね。いや情報選手もその BJ 時代の富山をやっぱりファイナルまで導いて、はい、得点もどんだけ取ってる選手だったんで、やっぱそれを遺憾なく発揮してますよね、はい、情報フェイク水戸に合わせた、よく合わせました。あと30秒、そして最後情報です。オフェンスリバウンドを取りました水戸、そして情報今度は中で決めました。いや今くステップする瞬間にポンプエイクを入れて、はい、ロックショットのタイミングずらしましたね。スミスに2人ついています。渋谷のディフェンス、情報をこの位置でもらってアタックに行く、情報の得点。情報、情報スリーポイント打ってきて、イラが決まった。情報のスリーポイント決まりました。センスと情報へ渡して、おお、これはいいパスだ。メカリーバンクパス、ニアでしっかりローテーション守ってますよね、はい、ふわふわって浮かして情報です。いうことないバスケットボールやってきますんで、オープンだ。情報のスリーポイント決まりました。昨日に続いて今日もスリーポイントを決めました情報まさし。本当一本入れば本当に打つメンタリティできるんですけど、はい、情報のスリーポイントショット決まりました。いいですね、まあ、北海道はあそこは打たしちゃダメですね、はい、入りますからね。マブンが情報に合わせます。情報のバンクショット、いや今のもよく見てましたね、はい、よく見てますよね。情報のスリーポイント、うん、情報今日これが2本目。いやもう打ちに行ってますもんね、はい、地元北海道で躍動です。マブンガ、マブンガから情報、情報のスリーポイント来るか、来た。今日3本目。いやもう彼が乗ったらこうなりますからね。情報2桁11得点です、はい、入っています。ここで富山の山口雄貴1番です。その山口雄貴がスルスッと抜け出して情報、情報が行ってキックアウト。雨谷、情報オープンです。スリーポイント来ました。情報これで今日スリーポイント4本目。そうですね、13位でのチャンピオンシップ進出の可能性というのが残っています。情報のスリーポイントショット、来ましたね、来ました。昨日も大活躍の北海道、1試合10本スリーポイント決めたキャリアハイの記録も持ってますから、はい、シュート力は未だ衰えない。情報、その情報のスリ ー来ました。セクシー情報のスリー来ましたね。